そこちゃう。耳の根元行きや毎回ずれとんねん。まあ悪くないけどな、そこそこ。気持ちええわ。遅っ。細いんは俺やなくてお前の生活リズムやろ。寝坊状。周藩が本気出したらこうなるんじゃ。覚悟せえや。おはよう。おはよいや、まずお前の発音直せや。俺より滑舌終わっとるう。おぞ。はよう。こんなレベルで先生気取りとか笑わせんなや。おはよう。ご飯まだ？今、喋ったよな。喋